皆さん、こんにちは。今回は、今流行りの中華リール、W300を使ってみたいと思います。最初に使うルアーはメジャークラフトのエデン45図です。では、早速初キャストしてみましょう。おー、めっちゃ飛ぶじゃん。ちょっとバックラッシュしました。さて、釣れるかな。はい、ダメでした。メカニカルブレーキを調整して。もうちょいか。絡まってるじゃねえか。はい。さらにブレーキ調整してからの。いいじゃん。おお、なかなかええじゃないか。友人にベアリングなどカスタマイズしてもらっているので巻き心地もかなり良好ですよ。はい。ここで調子に乗り始めました。ミスキャストしてしまったちょいきつめのバックラッシュ。普通だとバックラし始めた瞬間にサミングするんですが、ミスりました。スイーッと。やっちまったですねまあ、それでもすぐに復活できましたよ。ちなみにラインはバリバスのベイトフィネス X4 の 0.85 です。はい、またやったー。さっきよりヤバくやってしまいましたラインが絡んでなかなか解消できません。それでもスプール内に入らなかったのでよかったです。くるくるくるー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 。くるくるいっていますが、何も来ませんよ。ようやくバックラッシュが解消できました。さらにメカニカルブレーキをきつめに調整します。シュワーっと。お、いいじゃない。シュワー。背尻の方にいる魚を狙ってダウンクロスで流したりスライドさせてみましたがダメでしたシュワーっと。だいたい15メートルぐらい飛んでるのではないかと思います。10から15メートルはコンスタントに飛んでそうです。4グラムのプラグがこんだけ飛べば十分使える範囲だと思います。友人にお願いして、グリスの脱脂やベアリング交換してもらっているのもありますが、それ以外は素のままです。コグホイール交換とかまだできることはありますが、そこまでせんくても、軽油で使う分には十分飛ぶと思います。正直、ベイトキャスティングリールは10年以上使っていないので、ちゃんと投げれるか、プラグとか本当に飛ぶのか心配でしたが、YouTube で先達の皆さんの一柱動画を参考にイメージトレーニングを重ねていたので、ちゃんと投げることができました。ありがとうございます。とはいえ、
やはりプラグだとブレーキきつめでないと、ミスるとバックラッシュしてしまいます。係留に行く前にキャス練しないとダメですね。シュワーッと。場所移動します。結構、大場所なのですが、激戦区なので釣れませんね。慣れもあるのか、もうバックラッシュしなくなってきました。反応がないので、ルアーチェンジします。これは、ダイワのシルバークリークスピナー 4g です。では、早速投げてみましょう。AR スピナーのように、ボディが重めで投げやすいかなと思い購入しました。スピナーがこれだけ投げられれば全然使えるじゃねえか。でも、釣れません。ピスサインは追ってくるんですけどね。シュワー？シュワー。シュワワー。中華製品なので、若干品質にばらつきがあるようで、当時購入した銀色はガタがひどくてダメだったそうです。パッと見、アンバサダークラシックのようでかっこいいでしょ？また、場所移動します。ちなみにロッドはパームスのエゲリアネイティブです。グラスロッドとオールドタイプリールで重めですが、キャストフィーリングと雰囲気重視です。おっさんなので、そんなに長く釣りする体力もありませんしね。無理か。はい、本日一番のポイントに到着。ここは出るときは出るんですが。まあ、出ませんでしたね。7時に到着だったので、ちょっと遅かったかな。あのテトラの際とか絶対いそうですけどね。はい、ダメでした。上流に移動します。シュワー。ここも背尻から、滝壺と順番に、下から攻めましたが、
55センチぐらいのチェイスはあったものの、食いません。ここで、よく見ると途中でハンドルが脱落していることに気づきました。中のネジが外れたようです。気になる方はちょっと巻き戻すと落ちる瞬間をご確認いただけます。応急処置してなんとか釣りに復帰します。しかし、夏はアブやウシアブがブンブンうるさい上に、たまにスズメバチ様が降臨されます。冬もサングラスの中に入ってきてうざいです。スプレーしたので1箇所も刺されることはありませんでした。上流の小さいポイントも魚が入ってないかチェックします。この辺りは川幅が広く、スニーカーでは対岸まで投げれないですね。今日は、試し投げとキャス練りなのでいいんですが、やっぱり長靴ぐらいはあった方が良かったなぁ。願っかったー。渓流釣りのいいところは、根がかっても取れやすい、取りに行けるのでロストが少ない点ですね。昔、支笏湖でルアー何個なくしたことか。この辺り、1匹ぐらい釣れても良さそうなんですが。全く釣れませんでしたはい、時間になりましたので、ここが最後のポイントです。対岸の基礎の下あたりに魚ついてそうですが、対岸からちょっと手前の駆け上がりに魚ついてたようで、チェイスがありました。と言っても15か、20センチぐらいですけどね。色が悪かったのか、擦れているのか。まだ、ルアーそんなに持っていないので、なかなか、判断しにくいですね。また根がかりです。遠くだったので取りに行けないと焦りましたが、取れましたでは、今回はこの辺で。スナップが小さくて見えません。最近老眼が進んで困っています。まとめ。はい、今回はダブル300を試してみました。格安リールでありながら調整すれば、この程度使えるのでポテンシャルはあると思います。気になった方はぜひアリエクでカスタムモデルも出ていますので、一柱で使ってみてください。ご視聴ありがとうございました。バイガーラハンター。